ちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケット始めていきましょう。今回はジャパンカップじゃない、アジアチャレンジトロフィーの予選1戦目ですね。カオマン凱旋です。ワー通り S もありますが、比較的 C が多い。ここは何としても勝たなきゃなりません。ちょっと疲れてるので、ここはエリカに交代します。右選手ユーナかな。ナーコも疲れてるんだ。どうしよう、サツキかな。ブリッキングスタジアム、相手方、相手の顔漫画の方が勝率高いですね。打ち破ってやりましょうよ。生かしてほしかった。ちょっと流れた。まどか選手権、まさかのインスタント。キーパーがうまく止めた。さあここはちょっとノンホイッスル。サツキがうまく与えて、エリカ決めた2点目。リードを広げます。ここで前半終了。次はさ、好きですね。誰？
をやっておきます。もう1点欲しいですね。最近のはちょっと終盤に点を取られるケースが多い。あ、これは危ない。石出していきます。60分を経過しようとしている。シュート、3点目。追加点が手に入りました。満身は危険。幸子から美桜、最後はまだか。さあ、こうなるとクラリスもヤンも交流して中盤総力戦ですね。危ない。あー、1点返された。さっきの1点が大きかったからね。まだまだ元気です。おお、くるみ。インターセプター怖いぞ。うまい。決まります。さあ、ゴール前、敵のゴール前へ。決まった。ダイヤーシュート、5点目。強いほど点入りますね。クラリスからくるみ。さあ、もうこれはもう安全圏内でしょう。あと6分です。何本あったっていいんです。会長の頭きつい。あ、気がつけばもう90分超えております。これで終わりかな。試合終了です。4対1勝利。ハロカよく追随しましたね。2点目が入ります。次からエリカ、緑の緑変わって入りスタメンに入りましたが、いい仕事をしてくれました。さらにマロカがまた入っているのか。緑からのパスをしっかりヘディングで決めていきます。カマンガイも反撃が厳しくなってきました。危ないシーンが多い。そして後半26分、ここレーンが決まってしまう。ディフェンダー多いんだけど攻撃プレーで結構決まるシーンが多い。だが後半38分、クラリスからクリーン。
スを動かしてガンガンシュート、4点。結局このまま試合終了で4対1圧勝です。グループ B に当たります。グループ A います。大阪出てますね。大阪上海クラブに敗れてます。ということで、バクラーとともに勝ち点3をゲットです。ですね、非常に大事な試合、疲れが結構溜まっているみたいな感じです。当然グリフィン、キーパーグリフィンはじめ強豪チームですからね、どんな選手が出てくるか次第で結構戦力変わってくると思いますよ。今季は2位です。ということで、アジアチャレンジトロフィー初戦をものにしました。公式戦およびアジアトレンジチャレンジトロフィーが続くハードなスケジュールレースがしっかり勝ち抜いていきましょう。以上になります。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いいたします。概要欄に書かれているプレイリスト、ブログ、ツイッターご覧ください。また、まだの方、ぜひツイッターのフォローお願いいたします。クルチョビットアーお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。